ないそのくせ聞かされていたいこの言葉甘いどれよりささやく声を聞けば揺れに心地またも気を許ロシアのジプシー歌謡のジャンルに入るロシアロマンで「燃えよ燃えよ私の星ガリガリマヤスベルダ」これは愛する人への思いを語った歌です。輝いとくれ私の星よ優しい愛の星胸に秘めた他にないたった一つの愛する星いつまでも輝いていてほしい私が死んだと思うBye.
ワークだ